カミルカと申します。もう少しでやります。でも時間は過ぎてます。準備しない。すげえ上がってる。はい、わかりました。ネグリータという曲です。南米のですね、アマゾンに近い方の暖かい方の地方のですね曲です。それでは続きまして、先ほどもちょっと練習でやりましたけれど、コンドルは飛んでいく、皆さんよくご存知かと思うんですけれど、演奏させていただきます。
みんなでちょっともしもし皆さんもご存知かと思いますけど、コンドルは飛んでいくという曲を演奏させていただきました。それではですね、続きまして、パハリージョという小鳥というですね、可愛らしい曲を演奏させていただきます。皆さん大変暑いですからね、水分の補給は忘れずに、ぜひぜひ倒れないように気をつけてください。日陰に入ってどうぞごゆっくりとね、聴いていただければと思います。スバーラプリエリト。今のはなしです。スバーラプリエリタ。3番いきましょう。スバーラプリエリタ。
それではですね、続きましてマリポーサという、皆さん知ってるかもしれない曲なんですけれど、手拍子と足拍子をですので、ぜひ、お願いしたいなと思うんですけれど、皆さんちょっと練習してみましょうか。足拍子です。こんな感じですね。そんな感じで、あとは「ヘイヘイ」って入るところもありますんで、よろしくお願いいたします。さあ、可愛いちびっこをみんなに一緒に歌ってくださいね。アルマジロが回ります。足拍子です。スタート。ビーバラフェスタ。もう一回。con las manos。con los tacos。ビーバラフェスタ。ララララライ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 ライライライ。ヘイヘイ。ララララライラライラライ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 
Viva la festa, con las manos, con los tacos. Viva la festa. La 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 la. Hey hey. La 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 la. Hey hey. La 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 la.マリポーサという曲でした。日本庭園で食べる。
皆さんにとってですね、ちょっと見慣れない楽器がたくさんあるかなと思うんですけれど、需要をきましてですね、楽器紹介なんかも時間ありましたらやらせていただきますけど、今ガラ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 と落としたやつ、これアルマジロです。本物のアルマジロをですね、中身をくり抜いて乾燥させた楽器です。またおいおいですね、楽器紹介させていただきます。それでは続きまして、子供さんもよく知ってる「散歩」という曲をやらせていただこうかなと思ってますけれど、じゃあ皆さんも分かる方一緒に歌ってください。隣のトトロから散歩です。じゃあもう入っていきます。歌に専念してもらってもいいよ。隣のトトロより散歩を歌わせていただきました。じゃあ楽器紹介をじゃあ見て、じゃあ一番右の、向かいまして皆さん向かいまして一番左のケーナという足笛です。ちょっと音出してください。ありがとうございます。はい、これリードがない楽器でして、フルートと同じようにリードなしで音出す、ちょっと練習必要なものです。で、続きまして笛、パンフルートみたいなチークと言います。ありがとうございます。こちら飼育服の飼育係というそうです。すいません。じゃあまた曲に戻りたいと思います。
次またボーカルナンバーなんですけれど、ジョランド・スフェという曲で、多分どんな曲かなと題名から想像するんですけれど、皆さん多分聴けばですね、あ、この曲聴いたことあるぞみたいな感じの曲になりますね。日本では別名の名前でですねヒットしましたから、多分皆さんご存知かなと思います。ぜひぜひ聴いてください。踊れる曲ですから皆さんね踊っていただければと思います。グランドスメという曲演奏させていただきました。
日本ではランバダという曲でですね、ご存知の方多いかと思います。それでは続きましてエンクエントロス出会いという曲を演奏させていただきます。千葉から。千葉らしいですね。じゃあ今日朝出てきたんですか？昨日。いいお休みだ。じゃあ千葉から来たお客さんにですね、集中的に演奏させていただきます。日本では結構有名な曲ですけれど、花祭りという踊れる曲ですね。これもペルーの曲になりますけれど、その曲演奏させていただきます。
それではですね、午前中最後の曲になりました、ボーカルナンバー、カルカスのヒット曲って言っても皆さんカルカスご存知ないかと思うんですけれど、ボリビアの方でですね、ものすごく人気あるグループでして、その中のヒット曲「意味自体」という曲、これもですね喧嘩祭りっていう形で、ね、踊られる曲なんですね。皆様それでは午前中最後の曲「意味自体」どうぞお聴きください。
にて終わりになります。ありがとうございました。ありがとうございました。次の電車だな。あと2分。あ、そうそう、で、あ、後ろで。え？できたのか。だからケーナのワンフレーズだ。パパ、お土産どこ行くの？わ、すごいカナダのマスク。やろうやろう。でもね、面白くて、全然ね、なかなか海に入らないというか、いいの落ちないですよ。カムちゃんは？ほら見てお母さん、雲のこっちで。はい。